どんなに腹筋を頑張ってもこれができないとお腹がへこまないんです。今回の動画を最後まで見ることで、なかなかへこまなかったお腹の理由が姿勢にあるということが分かってきます。動画を見ながらたった30秒だけ一緒に真似して頑張ってください。はい、皆さんこんにちは、タートルです。今回ですね、腹筋してもなかなかお腹がへっこまないよって方はですね、正しい姿勢に慣れていないという原因があります。そこで今回紹介する腹筋方法がフロックダルマ腹筋という方法を紹介していきます。腹筋をいつもしてる人ってなんかお腹へこんでる気がしませんか？実は腰のストレッチ、腹筋を使うっていうことが腹筋運動で行えるんです。で、実は前にかごむことはあっても体を後ろに反らすことってないですよね。腰の筋肉がどんどん固まってしまって、実は骨盤が前傾してしまって、腰から下の重心が前に、腰から上の状態は後ろに反れるって言った、こんな変な姿勢になってしまうんです。こうなってくるとお腹の脂肪が減っても下腹だけへこまないんですね。で、今回たった30秒一緒に行うだけで正しい姿勢を手に入れることができますんで、一緒に頑張っていきましょう。スマートフォンを持ったままでできます。それでは紹介していきます。まず腰が反れる原因としては、お尻ともも裏と腰が硬いっていうことにあります。これをまず先に伸ばしましょう。スマートフォンを持ったままでいいです。30秒間ほど一緒に交互に真似してください。あぐらを組んで下の足を伸ばします。しっかり足を手前に引き寄せてストレッチしていきます。いきましょう。ぐーっとスマホ持ったままでいいです。しっかり引き寄せて、はい、今度膝曲げてしっかり引き寄せて、ぐーっと引き寄せて、はい、反対です。足伸ばして引き寄せて、今度は膝曲げて引き寄せて、しっかりお尻が伸びてますでしょうか。ぐーっと引き寄せてください。ふー、腰がね少し痛いかもしれないですけど、よく伸びてます。はい、 OK です。はい、これでフロッグダルマ腹筋をやっていきます。なぜフロッグ、カエル足がいいのかというと、このまま足を抱えると腰が伸びる前に膝が顔にぶつかっちゃいます。こういう感じで、なので足を開いて行うことで、足をしっかり、膝をしっかりね抱えて、お腹をしっかり縮めれて、腰をしっかり丸めることができます。なので足を変える足に開いて、足の裏合わせる感じで、しっかり足をスマホ持ったままグッグッと抱えます。グッ、足を戻すときに自然に上体がついていくのはいいです。起きたらちょっと上体ついていく、グッと抱える、ももを床につけるイメージです。これでしっかり腰を丸めて腹筋をしっかり締める、反り腰の改善をしていきましょう。スマホを見ながら30秒うまく転がってください。いきましょう。膝開いてスタート。しっかりね、ももが床つく感じで抱えてください。グッと抱えて、あんまりねバタバタならないように自然に転がってください。お腹を緩めないように締めたまましっかり抱えて、腰丸めて、あと少し。OK! 今のでしっかりもも裏、お尻、腰が伸ばされて、しかも腹筋を使いながら大腰筋を伸ばした状態で転がる、そういったことで反り腰の改善ができてきます。反り腰改善するとお腹って確実にへこんできます。お腹の脂肪がもちろんあったとしても、お腹の脂肪がある場合お腹が重たいですから、骨盤が前傾しやすいんですね。ですが骨盤を立てる、腰をしっかり使うってことをすると、お腹が出てても骨盤が立てられるとお腹って姿勢が良くなるんでへこんできます。痩せることも大切ですけども、もちろん姿勢をまず正すということが大切です。正しい姿勢ができてくるとエクササイズを行っても体幹がしっかり効きますから、様々な筋肉が使いやすくなって
フォームが良くなって的確に筋肉を使うことができていきますので、基本となっていきます。この反り腰を改善するフロッグだるま腹筋、何度も見ながらやってください。頑張ってやってみたよって方、ちょっと姿勢良くなったよとか、お腹がへこんだ状態キープできるよとかね、よかったらコメントとグッドボタンで教えてください。今回もご視聴ありがとうございました。